タラッタッタラッタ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 ッゴムイを持ってくるのがめんどくさくて今度はそっちこんにちは、またこんにちは、ありがとうございます。うちの子が満載地でパパが多分来てるおはようございます。おはようございます。パパユーチューバーのパパさんです。小太郎です。虫大好きかまいです。そうです、ミオです。あ、かわいい。新潟遠征2日目、今日やってきたスケボーパークはここ新潟県南魚沼市南魚沼スケートパークにやってきました。めっちゃ面白そう楽しみだね。できるかな今日、ワクワクだね。早く締めりたくてうずうずしてますね。昨日9時ぐらいまで村上パークで滑り、その後1時間ぐらい温泉に入り、コンビニで大宴会を来ない。君たちが寝たのは車の中で11時ぐらいかな。で、家に帰ったのが2時半。昨日はね、ちょっとハードだったんですよ。あ、そこにリケモンいます。リケモン今日もリケモン来てます。はい、よろしくお願いします。昨日お疲れ様でした。楽しすぎて帰り地獄はいはいはい、海で貝殻拾いました。持ってきた。持ってね、車にあります、うん、ロマンチックだからね、この辺は。ということで、今日は元気よく遊んでいきたいと思います。では、バイバイ。それでは、早速滑っていきましょう。どう、この浅めのプール。涼しいじゃない、ね、楽しめるね。面白い。これは楽しい。スピードしかもつけやすいし、下りで思い切りパンピングすることだけ考えれば、うん、スピードもついてずっとできる。いいよね。さあ、そこ何あんの。あ、ステアじゃないんだね。ステアじゃないけど、どう、これいけそう。降り怖いの、地面なんですよね。ツルツルなんだけど滑んない。ツルツル。カナペちょっと来て、今日ここ降りしようよ。降りて、これちょうどいいじゃん。ほら、この辺短いし、距離が短くないって。これなら、この辺だってあっちはちょっとほら距離があるから、そうとか小太郎じゃないといけないけど、あ、そう、高さは同じだけど、この距離さ、距離これ待ってるよね。だって階段よりいいじゃん。これはいけるよ。絶対こけてここやりそうな気がするんだ。ウォーミングアップでこっちからやってみる。こっから中に降りしてみようか。木なんてさ、バンクと違うじゃん。R だから前に行ってもさ、くるって言ってもそうなってるから、どうしようかっていうのを考えよう。いいじゃん。それでだんだん今伸びてきてるじゃん。その作戦でどう。自分的にはどうだろう。おー、分かってるじゃん。そう、そんぐらい。今そんぐらい。もうちょっとスピードが必要です。いや、完全にできたね。 OK、 いいさ、いいさ。死ぬかもしれない。やだ、知らないで。ケツがギャーって言うのかもしれない。ふぅー、まだ仏風ですけどね。セーフ？アウト？アウト？ナイスファイト。どこ？終了しました。終了？どこ終了？出た出た出た。そんなのダメージ1のやつじゃん。ダメージ 2.9 です。3は何？3完全に血が出て3は完全に血が出てて、ポタンポタンポタン。あ、それが3。同じぐらい。2だよ。2.9。血が出てるの。うっすらなんか赤いさ、トマトみたいなのがついてるね。2.7。そう、小数点知ってるの。
よしが。ちょっと洗いてよ。洗わないと。洗わないと。何？洗う。次でやったらさ、うん、またチーキャー。もう次で大丈夫、めぐりぎり。あそこに水あるよ。やってる人にしか分かんないから最初はさできなくてさ上に飛ぶっていうのが大切って分かっておかえりなさい。じゃあ次決めちゃいますか。きょうちゃんどっから撮りましょうか。追いますか下で待ちますか。追っていいですか。で下暴走族がやる。おほおめでとうございます。おめでとうございます。これね、体こっちにこっち前にすると、さっきみたいにこういっちゃうから、溶けるといったらまたこっちからいった方が危なくなる。さあ、クリアか。あとは止まって、クリアが下がる。そうだね。それでかっこいいの取ったら、これはもうクリアってことでいいね。ほら、できたやんけ。できたやんけ。いや、最初、めっちゃ言ってたから、うにゃうにゃ。すごいです。はい。できただけよかったじゃん。ひろちゃん、この辺、ランプでのオーリー得意らしいっす。彼、うまいんですよ。得意なの？いいとこあるよ。穴、穴。あのオーリーする？お、わかる？あのオーリー本気？昨日の方が深かった。確かにかっこいい。俺ちょっとこんな展開になると思わなかったんですけど大丈夫。どこのことを言ってるかちゃんとカナヘは理解してんの。俺で上でオーリーするんだよ。上で大回りで、まずまずこれ、まずバック、まずバック。だからバックね。そうそう、だからまずバックから行く。何今の？何？最初はバックにしよう。フロント怖いね。だってもしこっち行って後ろ倒れたら怖い。じゃあバックすらできない。まずバックやった後に考えよう。フロントについては。100点満点出ました。すごいじゃん今日。フロント低めでさ行ってみよう。大丈夫だけど、頑張れ、できるぞ、やれるぞ。いけそうだ。あぶねえ。だんだんいいじゃん、近づいてる近づいてる。今はまず届けた。いいさいいさ、ちょっとしか上がってなかったよ。フロントできないくせに言わないでください。じゃあ一発でできるんですか。前上げずに一発でできる。中学2年生と小学3年生集合。いいですか、かなへ君。アドバイスをしてくれてる時には一回耳に入れて頭にね、でありがとうってだって言ってくれてるんだから、で文句言わなくていいから、ありがとうって言って黙ってれば本当に OK。 で次中学2年生小学3年生がわーって言ってきたことに対して全力で言い返さない。いいですか。小学3年生レベルにレベルを落とさない。はい、2人ともいいですか。仲直りのチューして。はい。
ターンじゃないの？大丈夫？ドスンって言ったけど、それ立ちご立てるか？なんとか。3時のお昼です。やめてみよ。俺はできるんだって思う。俺がすぐ終わらせてやるぜって言って一瞬で終わった。大丈夫だった？もう足丸くなくなってるから。足が怒られてちょっと出ると丸くなるんだよ。ここ犯人こいつ犯人ここ。そこで何グってなんの？ここら辺になんか、うん、めっちゃ、うん、グってなる。マジで止まる。止まれ。マジ止まる。ここだ、犯人。犯人ここだ。グッとなる。サビがあるんだって。オッケー。まだいい。レールにワックス塗って、散々あの二人はレールやってんのに、カナペなんでレールやんないの？やる。
撮影時間残り30分です。頑張りましょう。大丈夫？あぶねえ。顔。あぶねえ。耳取れたことあった。セーフ？セーフ。よかった。よかった。耳取れたことあった。大丈夫？胸がだってすごいもん。ほら、ここレールの。キモ。大丈夫？耳取れたことあった。え、危ない。大丈夫？耳取れたことあった。耳取れた？あれ耳落っこってるじゃん。危ない危ない、気のせいだ気のせいだ。残り回数3回。多くない？3回だよ。多くない？ね、なんか先っちょの方で触ってるか触ってないかよく分かんないカチンっていうのよりガーっていうのが欲しいんですよ。小太郎、そこに割ってしょうがないで。大先生いいですか、長めで。当て逃げはダメよ。当て逃げダメよ。足危ない。最後の1回ありがとうね。疲れ様でございました。あと1回お願いします。じゃないんだよね、パパも行ったり来たり。それでももう一回やる。次で乗っちゃいましょう。乗っちゃいましょう。よし、終了です。今日はあっという間に終了です。イエーイ、すごい、いつも見てくれてるんだって。よろしく。はい、名前は？ヒロです。スケボー歴はどれぐらい？6年ぐらいです。そんなやってんの？4歳ぐらい。ぐらいからやってんの？おー、すごい。なんか見せてよ。いい？オッケー。ダメージいくつ？9。めっちゃでかいじゃん、もう痛すぎる。やばい、リベンジやばい。いいじゃん、見てのパパさん、めっちゃ鳥肌立ってる。感動した。しっかり真ん中ね、しっかり弾いて、しっかり。終了。そんな時もあるさ。お疲れ様です。お疲れ様です。南魚沼市スケートパーク、どうでしたか？全流しできませんでした。カメラで撮れなかったけど、できたはできたんだな。いいじゃん。その顔。いいんだよ、別にそのさ、1個できなくたって他にできたこといっぱいあるんだから。なんでその最後しんみり終わるみたいな流れになるの？昨日から。どうでしたか？あの、こういう、あそこにある、うん、ダウンの檻ね、よく頑張りました。でちょっとずつね、ちょっとずつ距離伸ばしてやったんだよね。で、その証拠がこれです。どれ？え、なにかすり傷ゴミじゃん、ゴミゴミ。ゴミ怪我っていうのは、こういうのを怪我って。いや、大怪我っていうのはこういうの。これ明日多分スケボーできる。動けて、大怪我は今日に耳ちょっとちぎれて。そうだよね、そうちゃん。あ、耳一回取れたんだよね。耳たぶちょっと切れた。あ、切れたか。耳たぶが切れてなければ、でも完璧。
雪だった。みゆちゃん、どうでしたか？全然滑っていませんでした。大丈夫、肘。今大丈夫。怖い思いをした後にもう一回リベンジして乗るっていうのが2倍すごいです。かっこよかったです。いやだよ、カナトもそうじゃった。どうもそうだぞ。新潟遠征2日目、これにて終了。そしてその後プール入ります。お楽しみに。ちょっと待って、カバさん、ナイターも滑りたいんだけど。プール間に合うんですか？プールあるよ。やだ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 。 No No。 じゃあとっても楽しい一日でした。またどっかのパークで会いましょう。またね。高評価お願いします。